将来のビジョンを考えた時に定年までちょっと難しいかなと思ったのがきっかけで、ちょっと探し始めたというか、次の展開というかですね、何か方向性を変えないといけないというのがちょっと危機感が出てきまして、一番その独立にとってネックというか一番重要な部分じゃないですか、はい、その営業部分が、うん、それをまあ大きな会社としてフランチャイズとして代行してもらえる、まあ掃除に専念できるっていう部分でめちゃくちゃ魅力感じて、お疲れ様です。生き生き行列のできるフランチャイズホームのゴリピーです。さあ今回はですね、先輩のオーナーさんお二人に来ていただきましたので、いろいろとお話を伺っていきたいと思います。ということで、まずは今日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、今日はちょっと自己紹介からお願いいたします。大阪西エリア所属の木村陽介と申します。よろしくお願いします。木村さん、ありがとうございます。はい、北大阪地区所属の西と申します。よろしくお願いします。お願いします。実はこのお二人ですね、研修を受けたのが同期になりまして、ちょうど今でお二人10ヶ月ぐらい、ね、そうですね、4月の加盟でしたね。4月の研修で、まあ、稼働が5月スタートで10ヶ月ぐらいというようなところになってます。じゃあ今日はちょっといろいろとよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ早速なんですけれども、まあ、ここからはね、ちょっと質問形式で進めていきたいなと思うんですが、はい、いつもの渡辺じゃねえってなってた。こんなんやったっけな。そもそも前職って何してはったんですか？はい、前職は会社員で、不動産関係で、仲介とか、不動産の管理とかを主にしておりました。うん、いわゆる管理会社ってやつですか？はい、いや、どっちかというと仲介職の方が強いんで、営業職寄りですね。あ、なるほど。営業職寄りで、不動産関係。はい。ちなみに西さんは？自分はですね、個人事業主で主にあのリフォーム屋さんとか工務店さんとかから、ハウスクリーニングとかの退去後の清掃であったりとかですね、今までこっちでいうスポット的な単品の作業であったりとか、あとまあ自身で個人の営業してお客さん獲得して取りに行ったりとかっていう個人事業でちょっとずっとやっておりました。お、はい、今回面白いですね。じゃあ会社員だった人と、もともと個人事業やってた、そうですね、お二人で喋ると、はい、木村さんの場合不動産やられたわけじゃないですか、はい、これ何年ぐらいその仕事ってされてるんですか？9年ですかね。あ、9年ぐらいは、はい、やってましたね。今おいくつでしたっけ？今35です。ってことはその不動産以外にも過去にお仕事はされてたんですか？そうですね、飲食店を、まあ、雇われ店長みたいな形でしてた頃もあるし、はい、その前も飲食店ですね。あ、じゃあ飲食業界から不動産関係に変わられた、うん、はい、はい、不動産をこう辞めようと思ったきっかけって何があったんですか？給料面、一応あの歩合制やったんで、はいはい、結構その月によって多くもらえたり、逆にめちゃくちゃ少なかったりとかっていうのがあって、なんかこう将来的にずっとやっていくイメージができひんって思って、ちょっと転職を考えて探し始めたっていうのがきっかけですね。あ、一番多い時ってどれぐらいありました？一番多い時、いやでもそんなちょっと悪い顔してる。いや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 、ほんまそんななくて。あ、そうなんですか。そう、営業も上手い方ではないのかなっていうのも、うんうんうん、自分自身もそんなあんまり営業得意じゃないな。そうですね、そういうのもありましたね。はい、で給料にもちょっと波がある。そうですね。それってなんで転職活動を始めました？はい、なんでフランチャイズ？いや、初めてやったな、転職とかに勤める、まあ、業種を変えてとか思ってたんですけど、うん、まあ、35歳で、まあ、これ逃げかもしれないですけど、はい、また新しく一から誰かの下で働き始めるっていうのがちょっとあんまりなんか乗り気になれへんなっていうのと、はい、まあ35歳やし最後なチャンス、何かやるにしても、とはいえ急に独立、何で独立しよう、ノウハウもないっていう時にフランチャイズちょっと探してみようかなっていうことで、はい、結構深掘っていったって感じですね。なるほど。フランチャイズを、まあ、そこで考え出して。そうですね、うん、何社ぐらい見ました？結構見ましたよ。マジで？結構見ました。宅配の弁当から、はい、入りますね、コンビニとか、うん、多分一通りほとんど見たんちゃうかな。リペアとか。あ、はい、リペア業界もね結構有名ですもんね、はい、うん、実際じゃあ説明会とかも行ってはったんですか？行きました。東京まで行ったやつもあるし、あの某宅配弁、某宅配の、はい、行ってみましたね。どうでした他見てみて。けど結局営業が必要で、顧客の獲得っていうのは結局自分でやっていかなあかんし、はい、ってなるとやっぱ結局安定しないというか、独立するのにちょっと贅沢かもしれないですけど、うん、まあ、ずっと探してるうちに、まあ、カボールを見つけたという流れですね、うん、なるほど、はい、ありがとうございます。はい、お邪魔します。営業不要売上保証のお掃除フランチャイズ、大吉カバールの加盟オーナー大募集中です。詳細は概要欄から。事業継続率ナンバーワンのフランチャイズがここにあります。西さんは？
です。なるほど、個人事業で、はい、そうですね。最初その前は会社員で勤めてたんですけど。あ、そうなんですか。そうですね。で、まあ辞めて一回自分でそういう事業をちょっといろいろしてみたいなと思いまして、クリーニング系の、で、ね、やってみたはもののなかなかまあ波がありまして、やっぱ毎日仕事もないですし、ね、で、2、3とか波があって、そうですね。で、まあ将来のビジョンを考えた時に定年までちょっと難しいかなと思ったのがきっかけで、ちょっと探し始めたというか、次の展開というかですね、何か方向性を変えないといけないというのがちょっと危機感が出てきまして、このままずっと続けててもちょっと上がってもいかないしみたいな感じで、ね、はい。個人事業始められたのって何歳ぐらい？28ぐらいですね。はい。今いつでしたっけ？今45ですね。結構じゃあ長くはされた？長くですね。17年ぐらい。そうですね。その前に一度、まあ、ちょっと話は変わるんですが、はい、10年前に一度実は第一に面談も行ってまして、あ、こっち来てくれてたんですか？そうなんです。その時に一回挫折をして、はい、ちょっと方向を変えないといけないなと思って、その時にすごくいいお話だったので、うん、その時も他のフランチャイズさんクリーニング系で全部探してたんですけども、はい、クリーニング一択で、まあ、5社ぐらい、まあ、ピックアップした時に見比べた時に会社のいやらしい部分っていうんですかね、うんうんうん、ちょっと隠して喋るというか、うん、いいところだけをつまんでこう、あるある、お話しされてるフランチャイズさんが面談の時にちょっと多く感じられたんですが、はい、第一に関しては私社長に関してはそういうのが本当なくてですね、その時10年前も会社まで全部案内していただきまして、うん、でこういう部署だよとか、こういうことをしてるよとか、最終的にはその現場まで見せてあげれるということで、当時今も加盟されてるパイオネさん、先輩オーナー様なんですけど、はい、2名の方紹介していただいて、で、まあ、現場も見させていただいて、すごく話しやすくて親身に教えていただいて、これはぜひここしかないと、はい、って思って、まあそのお話を、そうですね、そうなんです、もうここだと、ところが10年前の話、そうなんです、10年前なんです、はい、それが、で嫁さんにその話をしましてですね、はい、でまあその当時ちょっとうちの家庭の事情で、まあ、家のローンも組み立てで、子供も生まれたばっかりで、ちょっとお金の入りようがたくさんありましたもんで、こ、うん、のタイミングで何を指す気やそうですね、まあ、亀木も結構まあまあね、それなりにね、ありますからね。だからまあちょっと話した結果、今回はちょっと一旦待ってくれと。奥さんからのストップが。そうですね。なので諦めて、他社さんに行かれた。いや、またもう一度気持ちを入れ直して、心は折れてたんですが、はい、まあ、家にも給料を入れながら軍資金を貯める意味でも何年かかるかわからないけど、もう一回元に戻ってもう一回個人事業を始めたっていう感じです。そうですね。なんでだからここにもう一回戻ってくるまでに9年ぐらいはかかってます、はい、そういう感じで、ね、そうなんです、ちょっと変わった感じの時系列が、はい、面白いじゃないですか。そうですね、いい話持ってますね。ありがとうございます。会社員を辞めて自分でしようとなった時にお掃除に絞ってたと。そうですね、もともとその前職のその勤めてたところが、まあ、ダスキンさんではないですけども、うん、はい、レンタルですね、モップとか、うんうんうん、まあ、マットはメインではないんですけど、あのエアコンとか業務用とかダクト換気口とかの専用のフィルターってあるじゃないですか、うんうん、ありますね、定期的に交換する、はい、あれの営業プラス、そうなんですよ、まあ、それが入り口で施工もしてのやったので、まあ、営業もちょっと覚えれたので、そこ でこれはちょっと一人でできへんかなと思いまして、ちょっと、なるほど、じゃあちょっと掃除と、まあ、関係のあるお仕事はされてた。そうなんです、近いような、そうなんです、自分の軸はどの方向に行くにしろお掃除系からは外れないという感じで、はい、じゃあ、まあそんな中でお二人もそういう理由があって、うん、じゃあ独立しようかとなって、はい、カバオルにまあお入りいただいたわけじゃないですか、うん、入ってもらって一番の決め手というかきっかけってどういうところがあったんですか？僕の場合は先ほど言ったように営業顧客の獲得、例えば広告売ったりとかもコストかかるし、自分で営業行ったらその分労力かかるし、でなおかつそれでもね、お客様が自分のところを利用してもらえるかわからないっていう状態っていうのが一番その独立にとってネックというか一番重要な部分じゃないですか、その営業部分が。それをまあ大きな会社としてフランチャイズとして代行してもらえる、まあ掃除に専念できるっていう部分でめちゃくちゃ魅力感じて、ただに掃除がついてたみたいな。そのシステムで掃除やったっていう感じですね。聞かれたのが営業不要のシステムの部分で、そうですね、中身見たら掃除やんってのが、はい、掃除がついてたっていうだけで掃除がサボの、そうですね。なるほど、はい、でもまだ1個重くあって、それがあの言ったらストック売上じゃないですか、積み立てで。そうですね、年間で契約して、うん、今いただいてるお仕事は、まあ、しっかり仕事すれば来月も同じ額ずっと継続して利用していただけるっていうので、まあ、そこで安定も両立できるかなっていうところで、はい、まあ、一応ちょっとご紹介しておくと、弊社のお掃除っていうのが年間契約になりますので、はい、まあ、そういう意味で毎月毎月安定してお仕事ができるというところにご興味いただいたということで
ですね。そうですね、はい、西さんはこうきっかけ何だったんですか。そうですね、僕もあの木村さんと同じで、うん、まあ、売上保証がまずある。で他のフランチャイズさんにも面談行った時もそうなんですけど、うん、やっぱりその紹介はやっぱ基本あまりないに等しいじゃないですか。やっぱりその自分で開拓して営業しないといけないっていうところがやっぱほとんどがそうだったので、うん、っていうのと、あと大吉 そのシステムであったりとかその体制ですね、はい、あのすごく本当にしっかりしているなという感じがかなり自分で本当に思ったので、まあそれがもう一番の決め手になったという感じですね。もうなんか仕込んだかのように。いやいやいや、いや本当に、ほんまに、いや本当にもうそういう気持ちがもうすごくわーっと、確かに、はい、ことはお二人とももうその売上保証と営業不要というところが一番こう気になって、うん、そうですね、あこれやるなら自分でもできるんじゃないかなというふうに思った、うん、ということですね、はい、ありがとうございます。北大阪のスタッフの方、社員の方に、あのスーパーバイザーの方とかオペレーションの方に来てもらって、本当に相談に乗ってもらったりとか、個人的にもご指導いただいたりとかして、あの本当に救われたというか、お世話になったというか。こんなとこになんであんのっていう、お物がこんなとこにどうやったら置いたんちゃうかなぐらいの、あとゴミ庫とかね、うんうん、マンションの生ゴミが出てて夏場とか臭かったり、うん、ありますね、はい、